今日は日帰りで淡路島に遊びに行こうと思います。フローレンにとって初めての淡路島なのです。小学校をリノベーションした野島スコーラにやってきました。ここにやってきたのは実に7年ぶり。愛犬ととても過ごしやすい場所だった記憶があります。1階にはカフェがあり、ペットと同伴できます。満席なのでブラブラして待ちましょう。ちょっとしたドッグランもあります。フローレンはドッグランが苦手だったりするんだよね。この後少しだけドッグランに入りました。お行儀の良いワンコばかりだったので、フローレンもそれなりにやり過ごすことができましたが、飼い主的に撮影する余裕はありませんでした。他にも動物園コーナーもあったりします。ついにランチタイムがやってきました。テラス席にも屋根があるのが強い日差しが苦手なワンコにとっていいですよね。飼い主のご飯の匂いに羨ましそうな顔をするフローレン。ところがどっこい、ワンちゃんメニューがありました。フローレン、これ注文してあげようか。アワジサンマダイのタイ飯ワンちゃんサラダセット S サイズ860円を選びました。はい、朝ごはんをたっぷり食べてきたから S サイズにしたけど、結構な量でしたよ。ご飯が押し寿司みたいになってて食べにくそうだったので、ほぐして再チャレンジ。勢いよくガツガツ食べ始めましたね。鯛めしが終わってもまだ野菜がたっぷりあるんだよ。フローレンは普段からお野菜も大好きなんです。っていうか、口に入るものなら何でも好きなんです。一つ一つ丁寧に食べるのがフローレンのお上品なところ。ワンちゃんプレートの量が多すぎて食べ過ぎになるのではないかと心配しましたが、全然余裕でしたね。初めてのカフェでのランチ、きっとこれでカフェ好きになることは間違いなしですね。めっち
ちゃ綺麗やねんけど、綺麗やねんけど、ほんまかいなっていう。冗談抜きで道がすごすぎた。車がバウンドするほどのこんな道のりが4分も続きました。やっとゴールが見えてきてめっちゃホッとしました。本日のメインの目的地、六花淡路です。こんなサプリボトルを探してたとこなんだよね。アフリカの猫の置物買うか迷いましたが、うちにはすでになかなかのサイズの黒い招き猫があるのでやめておきました。めっちゃ穏やかな空気が流れてる。ノーレン、暑い？ちょっと日陰に入ろう。なぜかお店の横にヤギさんが。そーっとフローレンを近づけてみると頭と頭をごっつんこ。とっさにリードを引っ張ってしまいました。何気に色味や背の高さがお互いに似ている。仲間だと思ったのかな。行こうか。飼い主の物色に付き合ってくれたフローレン。シェブロンプレイスには他にも何軒かお店が入っています。散歩がてら歩いて回ろう。坂を登るとカフェ六花が見えてきました。せっかくなので後でお茶をしようかな。さらに上には展望台が。
くりしたいところですが、今夜は村田とゴロフキンの試合があるので早く帰らないと。フローレンもお昼寝をしていないからそろそろ休みたいよね。自家製コーラがもの珍しくて注文しましたが、これめっちゃ美味しい。そんなこんなの日帰り淡路旅行、最後までお付き合いくださりありがとうございます。